ね、世界で一番美味しいラッシー屋さんなんだって知らんけど、この上に乗ってる膜みたいな、これが美味しい。この素焼きは普通にここに割る前提でしてるの、うん、街中に普通にクジャクいる。かわいい。おはよう。今日の朝ごはん、南インド料理、あとザクロ。これはただインクでブロックプリントしてるわけじゃなくって、ここに泥みたいなものを乗せて、そこ固まってインディゴ染めすると、ここだけが白く残って模様が切れるっていう方法みたいな。今からこの自分でチョイスしたブロックプリント、これを使ってインディゴ染め体験をさせてもらいます。ブロックを取る職人たちがたくさんいる町、本当メディテーションなお仕事、すごーい。次でご飯をここで食べます。美味しそう。これ絶対好き。これが多分パニール。あ、パニール is this okay。 おせんべいみたいなの来た。これはミッシーキロティっていうんだって。ここでもチャーチを頼みました。この上に乗ってるパウダーはクミンなんだって。インドのお口直し、マウスすごいよ。チョキダニっていうジャイプールにあるめっちゃカオスなテーマパークに行きます。あー、入場券とご飯がセットの値段みたい。ここでチケットを買います。帰ります。ここはなんと5時半にオープンするらしい。今からキャメルライドします。キャメルライドは20ルピー。かわいいじゃん。ミッシーキロティオントレバヒレデキオントレバヒレデキケボルドヤノエレアシュンネラザコアシュンネラザコアミキスノエレアミキスノエレ
বাজারে হাসুন রাজা হইছে যে নয় প্রেম বাজারে হাসুন রাজা হইছে যে নয় তুমি বিনে হাসুন রাজা তুমি বিনে হাসুন রাজা কিছু না チケット代に定食の値段も入ってるんだけど、ちょっとお腹がいっぱいなので食べずに帰ろうかなっていう感じ。朝起きて最初に目が合うのがクジャク。すごい。今日の朝ごはんまさかのあの美味しかったタドカマリだった。サウスインディアンのなんちゃらとカッタグレーパン。いただきます。今日はインディアンウェディングが夜遅くからあって、それ以外予定がないので、今から歩いて10分ぐらいのところにあるスーパーマーケット行ってみたいと思います。感じでいろんなスパイスを日本に持って帰ります。いっぱい買いました。このステイしてるマンションの一番下にあるルスティックっていうところでご飯を食べます。店内もすっごい綺麗で、今ステイさせてもらってる方の友達が経営してるカフェみたい。インドに来てからキノコを食べてなかったから、マッシュルームクリームスープを頼みました。あとスイートポテトとスイカのサラダを頼んでみたけど、スイートポテトはどこだろう。中の方に来たかな。いただきます。アフガンチキン来た。美味しそう。アフガンチキン久しぶりのバターナン。皆さん絶対に口に入れてはいけません。なんで今に。これはもう100円ショップのトイレの芳香剤を口に入れた味です。今夕方なんだけど、まこさんの歯医者さんに1時間くらい行ってから、その後友達のお家でサディを着せてもらいます。マサラチャイの作り方講座、イエーイ。まずカルダモンを潰します。そしてもう入れちゃう。I don't like this. Don't like it? You put more tea? Okay. あ、2回に分けて紅茶を入れるみたい。わー、沸騰して1回、ほんで沸騰して2、3分経ったらもう1回ティーを入れるみたい。ブラックペッパーも入れてもう1回煮立たせます。パウンド。あー、潰したジンジャーはそのままカップの中に入れる。あミネさんの作ってくれたチャイ、いただきます。今ではシュガーレスの方が好き。今は砂糖に入れてもらってる。これはパパドっていう食べ物。マック、かわいいちゃん。今サリーを着せてもらって、今日は結婚式だからちょっとメイクをしてるんだけど、このサリーがね、今私が一緒に服作りをしてる女の子が着ていて、あ、そのサリーめっちゃ可愛いって言って写真撮らせてもらったんだけど、この
子がなんと、まあ、私たちは友達だからサリーをあげたら私はとっても幸せな気持ちになるからぜひあなたにあげるって言ってくれたの。すごいエモーショナルな気持ちになって、このビンディもここにつけます。準備完了。ガソリン補充。超高級ホテルでのウェディング。VIP のみんなはみんな駐車場にいる。今ちょうど11時半くらいなので、ここら辺をちょっとウォーキングアラウンドしてお家に帰ります。今日のランチもまたタプリ。今日は違う店舗のタプリに来ました。デニム頼んだよ。大好きなタドカマギも頼んだよ。これ豆腐なんだって。ダルポコラ。ダルポコラ。ホワイトクリームペンネとガーリックトースト、スイカ、チーズケーキも頼んじゃった。あ、マサラチャイ。美味しい。あのピザでしょ。ショーダーポイント。はい。はい。今日の夕飯は私はチョップドサラダをお願いして、あとパニールパラタとケチャリ、クミンの味のおかゆと、これなんだろう、大丈夫かな。いただきます。はい、ワン、ツー、スリー。今日の朝ごはんナッシーも。
を少し減らしたいなと思って、うん、これはウプマっていう食べ物で、オッケー、横にしても漏れないの。おはようございます。タイプールに大体2週間くらいって思うのは、本当に治安が良くって、力車に乗ってももうボラれることなんて今のところ一度もなくって、初めて来る人もすごく安心して楽しめる街だなと思ってて、で今どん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 ジャイプールが活性化していって、大きなビルも建ってるし、どんどん今成長してるところなんだなっていうのをこの2週間で感じてます。スカイ、ユアホーン。今日はパレスでおランチみたいです。プリンスの奥さんのお店に来ました。ブティックのお店みたい。This is a pub. One, two, three. No. This is pub. What? Okay. 戻した。今日はリクエストしてたダルバートです。ダルバートでダルバート。いただきます。さすがに聞こうと。ビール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 。Okay, thank you. もう一回ピンクシティに来ました。今探し中。はしゅんねらざこえ、あみきすのえれあみきすのえ、はしゅんねらざこえ、あみきすのえれあみきすのえ、おんたればひれでき、おんたればひれでき、けぼるどやもえれ、はしゅんらざこえ、はしゅんねらざこえ。アミキスナイレアミキスナイレアして
るマンションの下にあるアイスクリーム屋さんに行ってみます。なんかよくわかんないけど美味しいからこれにした。いろんなフルーツが入ってて、すごい甘くてミルクベース。はい、OK。豆の揚げ団子と3種類のフムス、すごい。ひまりの頼んだフィッシュティッカとパニールティッカ、あれはね、ヨーグルトフライなんだって。ハニーチリポテト頼んでみた。わー、ギルティーだわ。インドではさっきのたくさんのお酒のつまみが出てきたんですよ。で、それを全部食べ終わって、はい、じゃあ夕ご飯何食べますかっていうシステムなので、だからあれで結構 80% 私はお腹いっぱいだけど、この後にたくさんのディナーが出てきます。なんだかんだ美味しくて食べちゃう。ヤイプーで最後の朝ごはんです。みんなさん毎日ありがとう。Thank you。今からデリーの方に戻るんですけど、大体車だと5時間くらいかかるところが、飛行機だとジャスト1時間でジャイプールからデリーまで着けます。値段も日本円で8500円くらいで、今回は会社の方で手配してもらったんだけど、1人でもしジャイプールからデリーに向かうんだとしたらとっても安いです。インドではいろんな場面でいろんな人からお腹が空いてるのでお金をくださいとかすごくしつこく言われることが多くって、車に乗っている時も結構渋滞がいつもひどいのでコンコンされてやられたりとか、街中を歩いてる時とかも、もうすごく女の子に強く手を引っ張られたりとかしつこく付きまとわれたりするんだけど、インドの知り合いに聞いてみたら、今は生活保護がちゃんと出ているから別にそんなことをしなくても生きていけるけど、例えば旦那さんが道端で何かショップをやっていて、奥さんと子供たちはすごく暇だから子供を抱っこしてお金くださいってやるビジネスなんだって。今は本当にいわゆるインドのギャングみたいな集団が孤児たちを集めてビジネスをやらせてお金を回収してるっていう現実もあるにはあるけど、大体はビジネスみたい。もしインドに来たら自分でちょうどいい具合をチョイスしてペイする、なんか自分の決まりみたいなのを持っておくといいかもしれない。Come on, let's go.